ロッシーニのウィリアム・テル序曲の中のスイス軍の行進でした。大変元気な馬に乗ってるような音楽でしたね。さあ次はですね、その障害を持ったアーティストをお迎えしています。この我々の演奏会ではいつも毎年いろんな国のアーティストをお迎えしています。韓国、中国、ベトナム、ミャンマー、カンボジア、そして今年はですねチリからお招きしたんです。アンドレス・ゴドイさんという、まあ、これからいらしていただくんですけども、片腕のギタリストなんですね。私はゴドイさんという方がいらっしゃると実は聞きまして、ぜひお会いしたいと思いまして、この9月にチリへ行ってまいりました。そして、ぜひ東京芸大のこの障害者アーツに、出演していただきたいとお願いして、来ていただけることになりました。ちょっとお話を伺いましょうか。ゴドイさんぜひこちらへ。アンドレス・ゴドイさん、通訳はチリ在住の松原さんです。そのね、すごく皆さんご覧の通り右腕をね怪我されて、でもその前からギターを演奏されてたと、その辺の話をちょっと。Sí, comencé a los, digamos, comencé a tocar a los 8 años, hasta los 13 años aproximadamente, tocaba guitarra y otros instrumentos, bajo, batería. Diría que era un joven muy talentoso hasta ese momento. Ah, 皆さんこんにちは。私はアンデレス・ゴドイです。南米チリから参りました。私は小さい頃8歳までですね、ギターとかベースだとかドランプを弾いてました。で普通 の少年のような形で私は将来ですねミュージシャンになるという夢を見てました。Luego, a los 14 años, ¿verdad? Tuve un accidente que fue muy grave, en donde no solo perdí mi brazo derecho, la totalidad de mi brazo derecho, lo perdí en una circunstancia de trabajo, sino que además se quebraron mis dos piernas y se trizó mi espalda, por tanto tuve un cuadro de paraplegia en el principio. A los 14 años, tuve un accidente de trabajo, así que mi brazo se cortó.右手の他にですね、両足を骨も折りました。あとその背骨も故障しました。大体3年間ですね、動けない状態のまま病院に行ってました。それでもギターをもう一度始めようと思ったのはどうしてなんですか？Ahora con todos esos esas heridas y todos esas eso es lo que te sucedió. ¿Por qué volviste a tocar la guitarra? ¿O qué es lo que se te dio por tocar la guitarra realmente? Volví porque todos los seres humanos tenemos un sueño. Y a veces es muy fácil cuando uno está enfrente de un sueño, de algo que tú quieres realizar, es muy fácil cuando un obstáculo se interpone y no te permite que tu sueño se concrete, se realice. En mi caso, mi abuela me empujó desde muy niño a nunca renunciar a mis sueños. Por tanto, yo diría que mi mensaje principal es nunca renuncies a aquello que sueñas, a aquello que quieres, a pesar de que pudiesen haber muchísimos obstáculos, muchísimos problemas. 私にはですね、その心の中には8歳まで持っていた夢ですね、いずれは世界に飛び立ったミュージシャンになりたいという夢がですね、ずっと心の中にしまっておりました。で、私にはおかげさまでですね、祖父がずっと応援してくれてました。小さい頃から、あんたはもし夢があるんであれば、その夢にですね向かって絶対に諦めないと、 Never give up というのをですね、ずっと常に言ってくれてました。それがですね、私の力になりまして、でもう一度ですね、どうにかこの好きなギターを鳴らしてみようと、ギターをもう一度
音楽を鳴らしたいという気持ちをですね、ずっと思ってました。まあ、それでね、ギタリストって右ではこう弦を弾くというふうに思ってたんですけども、独自の方法を考え出して、まあ、発明をしてですね、左でギタリストになろうという、その本当に音楽への希望が捨てられなず、また芸術の力、これこそまさに芸術の力だと思うんですね。生きる力を彼は持ってたんじゃないかと思うんですね。Cuando uno se enfrenta a un problema, a un obstáculo, y ese obstáculo no permite que el sueño se pueda realizar, porque precisamente es una muralla que se pone delante de ti, lo importante de comprender es que ese es el exacto momento en que uno toma una oportunidad para dar un salto e inventar algo, encontrar una solución. Y en mi caso, encontrar una solución fue desarrollar una técnica especial para tocar guitarra sin mi otra mano, pero que sin mis dedos, mis cinco dedos, funcionan de una manera especial que logran construir armonía, melodía y ritmo simultáneamente y que finalmente me han permitido no solo estar aquí, sino que hacer conciertos por todo el mundo y finalmente estar en este espacio, invitado por el profesor Isao Matsushita, tocar con la orquesta Geidai, que me parece maravilloso, y estar frente a un público como ustedes, a 14.000 kilómetros de mi patria, es verdaderamente un orgullo. 夢というのはですね、そう簡単に捨てるものではないと。もちろんその両手持ってて弾いてもですね、その夢を簡単に捨ててしまうということであれば、もう元も最初からですね、それは自分の本当 のやりたいことではなかったと思います。で、私はもちろんそのギターをどうにかしてその音をもう一度鳴らそうというのをですね、まずはこ の左手で、両方のですね、役目をするような技術とですね、テクニックを一応自分で鳴らしながらずっとトライしてきました。で、もちろんその、左手で、右手の役目もしなければいけないんですけど、もちろんその手がないということで、この指をですね、指先をうまく使ってその音をですね、出すようになりました。で、まさかですね、私もその当時から今に考えてみると、遠い地球の反対側の日本に来てですね、このような芸大の大学のオーケストラと松下先生のそのおかげでですね、こちらに来て皆さんの前で演奏するということは思っていませんでした。これも一つの私の夢が叶えたということで、本当に今日はですね、幸せなひとときです。ありがとうございます。ボドイさん、今世界中で活躍されてまして、実はもう10月の4日に、チリを出られて、ヨーロッパでずっと演奏会をされて、アジアに回って、日本に来ていただきました。それでは、もうこの彼の左手のテクニックはですね、世界から注目されているというアーティストなんですね。それでは演奏に入っていただこうと思います。では、なかなかユニークなタイトルがついて、天使とか、それともう一曲は娘と息子という、はい、では演奏を、田中さん、よろしくどうぞお願いいたします。それでは小田さん、よろしくお願いします。
温かさと音楽への情熱が伝わってきますよね。信じられない、もう実はそばで見てたんですけども、何度見ても信じられないんですよね。こう片手でそこまで自分で開発して音楽を表現している、まさに彼の本当の情熱だと思います。私はチリに行って彼に会ったことが本当に良かった。実はチリって遠いんですよ。この間一番近い道でダラスまで10時間飛んで、それで乗り換えてですね、また10時間行くんですね。ちょうど地球の真裏ですから12時間時差もあるんですね。で実は彼はまたもう明日あたりお帰りになるんですけども、またぜひ日本に来て演奏してほしいなと思います。ぜひ彼の名前は皆さんご記憶に留めておいていただきたいと思いますね。世界で活躍する五堂さんですから、まあ、毎年いろんな方に来ていただいてここで演奏していただきます。各国の方々が障害を超えて自分の芸術を表現したい、あるいは自分の生きるっていうことを訴えたい、そして素晴らしさを訴えたいということが本当に私たちに大きな感動を寄せてくれます。先ほどの翔子ちゃんの素晴らしい衣装、今の五堂さんの情熱、ぜひこれを世界に広めて、2020年には素敵なオリンピック・パラリンピックを文化の祭典に私はしたいと思っています。もちろんスポーツの祭典でしょうけど、我々は文化の祭典であると声を高々に、訴えたいと思っています。さあ次はですね、スクリーンが降りてまいりましたけども、ここからはですね、いつも恒例でやっております聞こえる色見える音という演奏をさせていただきたいと思います。今日はいろいろ障害のお持ちの方がいらっしゃいます。聴覚の障害の方、視覚の障害の方、身体の方、いろんな方がいらっしゃるんですけども、その耳の不自由な方にもぜひ音楽を映像で楽しんでいただきたいと思いまして、我々の映像のチームが工夫を凝らして作りました。これから演奏いたします曲はグリークというノルウェーの作曲家です。ノルウェーの民謡を使ったりして大変美しい旋律を書いていますけども、その代表作ペールギュントというお芝居の音楽なんですね。イプセンの作りました大変荒唐無稽なお話なんです。グリークという少年がですね、だんだん育っていって、これがまあ悪ふざけしたりいろんなことをやって、お金儲けたと思ったら貧乏になったりいろんなことをしてですね、時には人を騙したりいろんなことをして、悪い部族に捕まってみてそこの王様になろうとしたりいろんなことが起きてるんですけども、その物語を大変ユニークに作曲されています。最初はですね、皆さんよくご存知の朝の歌、朝っていう曲なんですけど、多分小学校で朝、この音楽が鳴ってると思うんですけども、綺麗な爽やかな朝の雰囲気なんですけども、なんとこれはですね、ペール・ギュントはお金をなくして、詐欺にあってですね、これ逃げていくんですね。で逃げていってサハラ砂漠に行って、でサハラ砂漠の朝の歌なんです。これがどうしてっていうほど綺麗な爽やかなんですけども、実は作曲したグリークがサハラ砂漠ってよく知らなかったっていうんで、でその実は最初のタララララっていう音はですね、多分皆さんがお聞きになると分かるんですけども、ノルウェーの伝統楽器のハルデンガル・フリーデルっていうバイオリンのような楽器がありまして、そのバイオリンの中にドローンといって常に響く楽器音が鳴ってるんですね。その音なんですね。それを使いまして、作ってると。そして最後にですね、3曲を演奏しますが、最後はこの映像とともにアニトの踊りを聴いていただきます。ぜひその映像とともにお楽しみいただければと思います。ではグリークの作品です。